続いて産業振興課から、調布市ゲゲゲの鬼太郎第6期聖地巡礼マップボリューム5のお知らせです。調布市はゲゲゲの鬼太郎の作者である調布市名誉市民水木しげるさんが50年以上暮らした水木漫画の生まれた町です。平成30年4月から令和2年3月まで放送されたアニメゲゲゲの鬼太郎第6期では、調布市内のスポットや調布を舞台に描かれたシーンが多数登場しています。調布市観光協会ではアニメに登場した調布市内のスポットを巡って楽しんでもらうため聖地巡礼マップを発行していますが、この度新たに聖地巡礼マップボリューム5を発行しました。この聖地巡礼マップは調布市観光案内所ぬくもりステーションや市役所3階産業振興課で配布しています。アニメの登場シーンと実際のスポットを見比べながら、水木漫画の生まれた町調布の散策をお楽しみください。